電気屋さん、エアコンが動かないんです。訪問し、点検、リモコンの故障でした。困ったわ、暑いのにエアコンが動かないなんて。とりあえず、このリモコンをお使いください。いつも持ち歩く、どこのメーカーにも対応する貸し出し用の汎用リモコンでした。純正のリモコンは後日届けることに。電気屋さん、ありがとうございます。家電ライフの迅速なサポートは、町の電気屋にお任せください。